開拓田舎暮らしサンタのところ伊藤サンタです。先日ですね、神戸から誠くんっていう太鼓を叩く庭師が遊びに来てくれたんですけど、彼とはね2000年にカルカッタで出会ってからの付き合いなんで、もう20年になるっていう、もう20年も前の話かってね、なんか時の流れの速さにこう戸惑ってしまうんですけど、まあね、たっちゃんとね誠くんっていうのはこう旅の中で出会ってね、多くの方に出会ったんですけど、いまだにねこう続いてるありがたい友達ですね。カルカッタであってね、こう誠くんの影響で僕多分音楽をね、太鼓を叩きたいとかね、なんか、セッションに混じりたいみたいなのが誠くんの影響が大きいなって思ってますね。今回もね一緒に、焚き火をして太鼓を叩いたり、エコビレッジの感謝祭でねセッションしたり、したんですよ。そして、僕がね木を切る動画を上げてて、見せてほしいっていうことでね、このぶっこみ切りっていう、切り方、をね、実演してみたり、したところです、どういう形かな、別個の動画になるのかなと思うけど、よかったら見てみてください。2000年にね、僕ミレニアムはねニューデリーで迎えたんですけど、当時はねこうミレニアム、2000年問題みたいな感じでコンピューターが誤作動を起こすんじゃないかっていうことでね、なんかいろんな風評が流れたけれども、何事もなくね、2000年21世紀がやってきて、もう20年も経ちますけど、ニューデリーでね正月を迎えて、ぐるっと南へ行ってまた北上してカルカッタに、2度目のカルカッタなんだんですね。カルカッタに入ってまたぐるっとカルカッタに戻ってきたっていう時にね、僕はね前にも話したんですけど、睡眠薬強盗にあってこう1ヶ月以上カルカッタにいたんですよね。でこうそれだけ同じ町にいるってことがなかったんでね、その旅の感覚っていうか、それまではなんか観光地へ行って分かったような気になってね、こう次々といろんなとこをね足早に観光地を巡ってきた旅行だったんですけど、いやおうがなくねこう病院に行ったり、犬に噛まれてね狂犬病の、注射がね3日1週間2週間1ヶ月ってねこう打たないといけないんですよ、注射を。でね、ひとまずじゃあ1ヶ月の注射が終わるまではカルカッタへいようということでね、こうカルカッタに1ヶ月以上いて、そこでね僕の旅のスタイルっていうかね、こうせこせこする旅のスタイルから、なんか地元の人のような感覚を身につけ入れるようになったというかね、そんな本当大きな転換の街でね、誠くんもねその中で会ってこうお互いに助け合ったというかね、僕がねカルカッタでねこう顔血だらけでこう宿に帰ってきた時くらいにね出会って、でね彼がね体調を崩した時に、僕はだから病院通いしてたんで、ちょっといい病院をして、なんていうのかな、ツーリスト向けのね病院を知ってたので、最初彼もね地元の人が行くような病院に行って、でも病院じゃなかったのかな、もともとあそこにいた宿にいたやつなのかな、すごいドレッドヘアだったんですよ、会った時は。だけどこう具合が悪くなって病院に行って、そして
なんか頭にシラミがいるってことが分かって、こう退院した時はこう丸坊主になってたりする様変わりがあったりねしてインパクトがある出来事で、その後も一緒にね、なんかカメラでも盛り上がったんだよね。アンティークのカメラ買ってこう二眼レフでこう街を撮りまくるみたいなね、ことをして遊んだり、軽かった、楽しかったな。そんなね友達が、来てくれました。なんかそんな日々の細々をなんかダイジェストで、動画見たくこの動画に入れていくのかな、わかんないけど、皆さんにもなんかシェアできたらと思いますんで、僕の友達、誠くんとの日々です。よろしく。サンタのところ、サンタのところ、サンタのところ、サンタのところ。